こんにちは、あやねこです。今回は宇宙モチーフの猫型のシャカシャカキーホルダーを作っていきたいと思います。シャカシャカの部分はこんな感じに仕上がりました。あとはチャームやキーホルダーパーツと組み合わせて完成です。作った作品はインスタグラムやミンネからご覧いただけますので、ぜひご覧ください。ご視聴ありがとうございました。またねー。